はい、トラッグサニーガレージです。エンジンオイルが劣化したまま走っている車とか、ロングアイドル、ちょい乗りが多い車のエンジンは、オイルリングがピストンに閉じこもったまんま出てこなくなります。シリンダーに当たらなくなったオイルリングだと、オイル消費になってしまうんですね。しかも、これは外から直接触ることができないので、ケミカルとかに頼ることになります。もしくはエンジン交換、もしくはエンジンオーバーホールですね。で、こうなってしまう前にエンジンオイルの劣化に注意する必要があるんですね。ドラッグサニーガレージでした。バイバーイ。